今回はジャック・ラッセル・テリアの哲くんを紹介。哲くんは、少し人見知りですが元気いっぱいな男の子。最初は恥ずかしがり屋さんだけど仲良くなったら元気スイッチ全開。トレーニング中もパワフルに動いてみんなを笑顔にしてくれるムードメーカーです。時折見せるユニークな行動に、スタッフもつい笑顔になってしまいます。お茶目で元気な哲くん。これからもみんなに元気を届けます。